はい、パーティーゲームがお送りする実況プレイ、メガドライブミニの続きをお送りします。はい、前回のパートから、改めてまたね、収録をしております。はい、もうだいぶ空いたんでね、本当にどれやったっけみたいな感じになってますけども、はい、前回20本目のタイトルでロックマンメガワールドを、ちょっとプレイしてみました。はい、まあ約半分ぐらいね、もうプレイしてきたことになるわけなんですね。まあですから、そろそろちょっとこうね、まあ冒頭、最初の頃にも言いましたけど、やっぱり RPG とかもありますし、なかなか全タイトルピックアップはまあ難しいかなとやっぱ考えておりますので、まあもう、何パーとかね、ちょっとわかりませんが、ちょっとお送りしてみたいと思いますが、はい、今回お送りする、してみようかなと思ったのはこれ。ロードモナークとことん戦闘伝説、1994年6月26日発売となってますね。城と城との戦いを描く人気リアルタイムシミュレーションを大宮ソフトが独自の味付けでアレンジした傑作陣取りゲームです。物語中盤以降で登場する後驚くギミックの数々はシリーズのファンも必見ですと書いておりまして、私はこのシリーズ全く知らなかったです。はい。ただちょっと大宮ソフトって名前を見て、ん?と変だったんですけどね。大宮ソフトと言われますと、私の中ではやっぱりカルドセプトのイメージが、まあ非常に強い。で、私も一応、Nintendo 3DS とかの頃に、ちょっとまあ、カルドセプトシリーズ遊ばせてもらったことがありまして、まあ、すごい頭使うゲームですよね。まあ、今作もそういう感じのゲームになってるのかなっていうのはありますね。はい。あくまで今回1パートでお送りするので、その、中盤以降の、あと驚くギミックまでは絶対お見せできないと思いますけど、ちょっとね、全くの初見で、ちょっとお送りをしてみようと思っております。まずでは、そんな私が、ね、理解できるかどうかですよね。ゲーム性を。さあ。はい、これでプッシュスタート始めから C ボタンが決定ですね。はい、ストーリー記録挑戦オプション、何これ、ああ、プレイヤー2のコントローラーを使うか使わないかみたいなことですね。ああ、操作方法が3種類あるみたいですけど、まあ一応スピード、サウンド、ミュー、前。スピードってなんだろう?あ、そっか、リアルタイムシミュレーションって言ってたから、あれか。多分関係あるんでしょうね。第1章、俺は一人前。ある日のこと、アルフレッド王子は王様に呼び出されました。やんちゃなある王子のことですから、ケイト、大変な騒ぎになるに気がありませんよ。あ、なるほど。こういう視点なんですね、これは。アルフレッドよ、お前ももうすぐ16歳だ。この国のしきたりのことは分かっておるの?親父、何を堅苦しいこと言ってんだ。アルフレッド様、王様の前ですぞ、この絵がいいですね。うぬ、生意気ですね。まだわしのヘッドロックが足らんようじゃの。王様はお城は壊れてしまいます。で、左がどうしたって?おうちゃん、王子たる者は16歳までに山賊どもを倒し、王者としての力の証を立てなければならぬのだ。その、まず山賊がなんでいるんだって話ですけど。ここら辺の山賊どもなら変われんもんさ。でも、期日までにそれができないとどうなるんだ?そんな弱節をこのモナーク王国の王子として認めるわけにはいかん。つまり、追放じゃ。黒わしも、お前の年頃の時には、隣国に並ぶ者なしの美少年と言われ、山賊をバッタバッタとなぎ倒してたな。王様王様、話が長うございます。とにかく、アルフレッドよ。定められた期間は160日。心してかかるのだぞ。あなただよ。暴れしてくるから心配するなって。いいよ、アルをよろしく見てやってくれ。あ、かしこまりました。ピースサイン。ピースしてる。王様、ご安心くださいまし。黒爺が命に変えましても、さっさと行こうぜ。お待ちよでは参りましょうぞ。さあ、ああ、これ移動したらもう戦闘が始まりそうな感じですね。まずはこの辺りでお手並み拝見ですじゃん。ああ、ここらのモンスターは弱すぎてつまんないな。もっと強いやつと戦いたいぜ。いやいや、物事には順番というものがございます。団体的ですぞ。
近場の悪を叩け。どれどれ、どんなやつがいるんだ。ガガーですね。こんな相手なら昼寝をしてても勝てるぜ。攻めの一手だな。兵たちの気持ちも考えてあげてくだされ。まずは領地を確保したくては。さあ、とにかく行くぞ。はい。で、ほう。ああ、はいはい。ですね。B ボタンを押しながら L サイズ、M サイズ、S サイズとマップサイズを切り替えられるみたいですね。はいはい。で、うわ、何？税率の設定とかあんの？右下にゴールド5000って書いてあって、10% って書いてますね、確かに。で、まず、こやつを動かさなきゃいけんってことかな。ああ、はいはいはい。大気、王と守る援軍、陣を張る、柵を作る、柵を壊す。ああ、なるほどね。とりあえず大気。ん？大気いいのかな？ん？これはさ、移動とかってどうやってやるの？あ、ストップ。はあはあ、ちょっと待ってよ。だってまずは税金の塩梅です、じゃあ。どうすればいいんだ？今は 6% だけど、良いですかな？税率メモリにある赤い印は D のすすめ税率なのです。皆さん見えますかね？今 6% のところになってますけども、D のおすすめ税率が 2% になってますね。赤い線のところですね。赤い印を税率の目安にすれば安心ですぞ。けじめのうちは手持ちの金があるので、あ、はじめか、けじめってなんだよ。はじめのうちは手持ちの金があるので、無理に税金を取らなくても良いのです。じゃあ 0% でも結構ですと。その方が兵たちも元気に働けますぞ。あー、そういうことか。だけど税絞り取りすぎたら、金は増えるけども、やる気が低下する、危機が低下するみたいなことなんですかね。あー、で、今ですね、あまり税が高いと、いや、生まれてこなくなるのですと。で、A ボタンを押しながらですね、上下で税率の変化。ただ、まあ 1% にしましょうか、あれだったら。で、これは動いてますけども、Y ボタンを押すと、どうやら時間が進むみたいです。で、まあ、要は、例えば、C ボタンで選択なんですけど、C ボタンで選択して、例えば、こういう風に行く場所を、まあ、要は設定すると。あとは何かあるのかな？キーボタンを押しっぱなしで、まあ、左上のようなアイコンが出るんですけども、自分の城、まあ、自分のリーダーで、相手のリーダーにカーソルを瞬時に移動できるということみたいですね。XYZ ってボタンがありますけども、X ボタンは A ボタンと同じです。Z も、なんか Z ボタン押したら税率がバンバン上がった。よくわかんないです。ん？あ、違うわ。X と Z ボタンは押すたびに税率を変えれるみたいですね。で、A ボタンは押しっぱなししながら方向ボタンで自由に設定。だからまあやりやすい方でどうぞということみたいですね。はい。なるほど。で、要は、この状態でまた Y ボタンを押して、時間を進めると、さっき選択したところに、まあ、移動してくれるってことですよね。で、これちょっと、気になる、まあ、周辺を気にしながらストップして、まあ、ちょっと周りが見にくいということになれば、マップサイズをちょっとね、小さくすると。で、
はあ、ははあ、例えば陣を張るとか柵を作るなんていう概念もあるみたいですね。柵を作るの後は、あー、なるほどね。ちょっと待ってくださいよ。ちゃう、ええとね。援軍。とか、まあ、ちょっといろいろね、試してみるとわからんですからね。主人公は、本当に移動しかできないみたいですね。この、まあ、援軍というか、まあ、側近というか、これはなんか、ね、さっきみたいに柵を作る陣張るみたいな、なんかいろいろ行動ができるということみたいですね。で、これでちょっと時間を進めてみましょう。はい、ここでちょっとね、一応1まで来たので、ストップをしました。で、ちょっと、サイズを。ああ、はいはい。これってさ、これもなんかおるんじゃないの？そういうわけではないんか。はあ、はあ、はあ。いいんかな、せめてじゃあ。攻めていいんだったらこうしますよ。目標までの経路に危険な敵がいます。強行再選択。例えばこういうことですかね。先に一体一体倒した方がいいですよっていう話だとするのならば、あれ？あ、そっか。援軍つってましたよね。援軍が来るまで待機しとくみたいな感じなんでしょうかね。ちょっと進めてみますか。ちょっと待って、向きができてますね。あ、そして、あー、そっか。どんどんどん新しい兵ができてるわけですね。壊す。あーあ、銀を張るっていうのは、はい、要はこれ銀張ってるってことになるんですね、これ多分。ああ、なるほどね。だから例えばこういう風に、まあね、攻めの一手だっつってましたから、例えば、まあ、こういう風にすると。で、この状態で、ちょっと、マップサイズ変えてですね、時間を進行してみましょう。あ、でも、主人公は壊してくれたね。勝手に。勝手にって言い方悪いけど。こうすると、あ、敵が出てきましたね。この状態でちょっと置いといてみようか。あ、待って、腕もやばいね、王様が。え？ちょっと待ってよ。一回離れるか。待機してるだけでも結局、これ多分移動したりとか、今ね、戦ったりすることで、王様の下に書いてある数値、まあ、機器なのか体力なのかわかんないですけど、あれが、まあ、減ったわけですね。多分ゼロになったらダメっぽいんですよね。だから例えば、まあ、こいつが陣をまず壊すでしょ。で、こいつが例えばこの辺に陣を張るってやったとして、
勝利は目の前ですね。で、例えばここに移動させると、あーでも、あー待って、壊された。あー、これさ、今ふと思ったんですけども、まあ今俺全くルールわからない状態でやったでしょ。まあこの白いところが内田の陣地で、あーこっち側赤い陣地だって話したんだね。今俺何も、あー待って、時間進めてる、あ時間進めてるって今死んだね。ああ、なるほどね。で、リーダーがやれたら即終了か。バカボン、バカボン、バカボン、バシン、バシン、バシン。この王様の方が強そうだ。とりあえずステージ開始まで戻りましょう。今ようやくなんとなく全体の流れが理解できた気がします。16分かかってますけどね。だからつまりこれは、まあ最初陣取りゲームだって話をしてましたよね。ちょっと待ってね。だから例えばこいつはここで陣を張る、継続、継続王と待機がね、いまいちちょっとまだ分かってないところもありますけども、でここで陣を張る、待機、これで時間を進める。で今王様はね、真ん中におることによってなんか体力というか士気というかあれがね回復してますよね。今 1% だけど、良いですかな、うん、まあ、これはさっきしましたね。あ、でも、ほっとくだけでも勝手に作ってはくれますね。これでもさ、なんていうのかな、どっからこの仲間がポコッと出てくるかがいまいちわかんないと言いますか。王様移動させちゃってもいいのかな。いや、ダメっぽいな。戻れ。ああ、だからある程度陣地確保して、あとは一気に王様に拠点を攻めてもらう、みたいな流れなんですね。ちょっとこれサイズを変えてみますね。ストップ、こっちにもでもなんかおるね。やってもらった方がいいかな。まあこういうことですよね。だから陣地を少しずつ張っていって、もちろん相手は相手でね、陣地を広げてきてますので、張ってオートとかでもいいのか。あれだったらね、多分オートにしたらもっともっと勝手に広げてくれたりするんじゃないかなと今思ったので、うん、こんなんでどうですかね。
これ全部の組織を操りきるの難しいですね。まあ多分まだまだ理解できない仕組みがあるんじゃないかと思うんですけども、だってこの辺におったやつはどこ行ったんかみたいな話ですもんね、冷静に考えたら。例えばこのオプションでさっきこのスピードをマックスまで上げたらもっと速くなるのかな。じゃあ何これ、生まれつきって。開墾っていうコマンドもあんだな。はは、Dの一人ごと極めの鍵を置き、あなたの働き次第ですぞ。行って戻って行って戻っての繰り返しがいいのかな。あと今ちょっと待った、今思ったけども、うん、お金がなくなってきてますね。なるほどな。じゃあこれぐらいにしときましょう。あ、だから金がなくなったら陣地広げられなくなるから、あとはもう一方的にやられるだけって話になるのか。あ、だからで、実にもやっぱメイクバットかにゃいけんってことなんですね。それでも減ってるな。あんまり良くないけど、ちょっと高くするか。ああ、お金はどんどん増えた。増えたけども、多分やる気がなくなるから、陣の広がり具合とかが、ちょっとこう、ペースが衰えるとかあるのかな。なかなかに、まあ、だってこれ一番最初ですから、多分もっともっと見るとこ増えていくことになると思うんですよね。なんか動きがなくなったよね。やっぱり税上げたからかな。あ、そして王様の体力というか、あれがすごいことになってますね。やっぱり税上げたから動きが鈍くなったんですかね。ああ、動きがまたね、活発化してきましたね。ああ、だからバランス取らんと、まあちょっと露骨な言い方をすると、本当にお金の具合を見ながら税率を上げ下げしつつ、働きを待つとかが最初はいいのかね。まあ、本当はもっと厳密にね、お、すげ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 、なんかいっぱい増えた増えた増えた。税率ちょっと下げよう。はあ、はあはあ、うん。なんか不思議ですね。今は本当にね、単純明快な、とりあえず攻めりゃいいわみたいな感じで、ちょっと待って、 M って何？ちょっと失礼。いなくなったな。なんかワンランク上の
見方ですかね。だから S、M、L みたいな、サイズかよみたいな感じですけども。でもすごい増えてますもんね、見方のあれが。で、今ちょっとね、もうすぐ敵側と、ちょっと待って、こいつがなんか、で例えば今、こっちが敵が攻めてきてますので、例えば、この辺に柵を作るとか、すれば、まあ、敵がそれ以上進行するのを防げるのかもしれない。と思ったんですね。これでちょっと進めてみましょう。戦いが起こってますね。ああ、やられちゃいましたね。で、例えばここで、まあもう、ここでずっとじっとしとくのもあれなんで、もう出陣すると。ほんとだ!王様が城を離れると、税率が 0% になってお金が払えるのをお忘れかと。まあ、とりあえず今王様を出発させたけども、あれだね、カーソルを動かしたらどうやら勝手に動きが止まるみたいですね。で動かさずにいたらまた動き始めると。でちょっと待ってよ、ストップ。ああ。ああ、そういうことか。だから、そっか、税金を増やしたところで、王様が城を離れてるときには、税は発生しなくなっちゃう。から、もうこの状態で攻めなきゃいけないみたいな状況になっちゃうわけですね。わかった、戻る。大丈夫。落ち着いて。おお、着実も、すげえすげえ。着実に終わってますね。で、今戻ったことによって、税の効果が発揮されて、お金が入ってくるのかな?あ、入った入った。まあ、ぶっちゃけ今30%に来てもね、たくさんの兵隊というか兵士がね、動いてくれてるから、まあいいや、みたいな感じですよね。と思ったけど20%にしとこう。はい。で、着実に敵の領地を塗りつぶしてきますね。なんなら王様が出なくても敵の王様は倒してくれそうな、それぐらいの勢いですけど、どうなんでしょうね。で、今ちょっと、減ってきてるということは、やっぱり税上げたことで、ちょっと、動きが活発化じゃなくなってね、動きが鈍くなってしまったので、またちょっと少しずつこう、税を下げてろ。もう難しいなこれでちょっと待ってみましょう。王様の体力というか士気がね、ますますすごい数値になってますけども。
そして倒したと。ああ、これでステージクリアになるんですね。はい、昇進日数は6日と9時間。成長率 93.7% と結構細かいね。ペナルティ？戦闘効率、ボーナス。これ成長率によるペナルティっていうのは、要は、100% にした方がいいみたいな話なんですかね。で、使用日数が14日、残り145日です。要はこの第一章に使える時間が160日しかないので、もしこれを超えてしまうと、まず最初からなんですかね。それきつくないですか。でもそういうことですよね、多分。あれやら来ちゃうだ。やれやれ、この無敵ポーサーは王様譲りじゃわい。この先どうなることやら。いい、なんか言ったか。いやいや、何も。とほほ。ああ、こういうことですね。どうだい、王様の戦いぶりは。なかなかお見事ですじゃ。この調子でいけば、ギーもうるさくことを言わずとも済みますじゃ。よし、次行こう、次。なるほどね。ああ、どうしようかな。これ、一つの戦闘で30分かかる、まあ、シミュレーションですからね。それは時間かかるのは、覚悟してましたけども。でも絶対今みたいな戦い方だけでなんとかなるわけないですよね。どうしよう。まあじゃあね、セーブして一回メニューに戻りましょうか、とりあえず。はい、やっぱりなかなかこの RPG とかシミュレーションものはちょっと一つのパートで取り上げるのには無理がありますね。でも、まあ、チュートリアル、ね、チュートリアルらしいチュートリアルがあまりしっかりしてない中で、なんとか、こう、自分なりに理解しながら、ちょっと進めてみることはできたような気がします。はい。まあ、要するに、ね、税率をうまく操りつつの、兵隊たちをね、導いていって、まあ、どんどん陣地を広げていくと。今は本当に、ただ単に、とりあえず陣地を思いっきり広げて、広げて、広げまくって、ね、ゴリ落ちたって感じでしたけども、これが要は、それじゃ通用しなくなるパターンも出てくる。例えば、柵を作るっていう概念もありましたよね。柵を作った方が、効率よく、いける場面もあるんでしょうし、おそらくその他の行動なんかもあったりするんでしょうね。はい。だからそういうのを、一つまた一つとね、まあ、順番に丁寧に、まあ、教えてくれるんだと思います、これから先ね。これから先教えてくれて、まあ、どんどんこう、シミュレーションゲームとしての、奥深さを、感じることができるということなんじゃないかと思います。まあ、本当にその、いわゆる、まあ、ガッキガキに頭を使うであろうゲームという意味では、まあ、本当に大宮ソフトらしい作品なのかな、というふうには思いました。はい。正直このパートでね、この作品の魅力を伝えきれてるとは到底思えませんけども、なんとなく触りはお分かりいただけたんじゃないかと思いますのでね。はい。こういった頭を使ってね、しっかり時間をかけて楽しむゲーム、お好きな方は挑戦してみていただけたらというふうに思います。はい。ということでこのパートは終了します。メガドライブミニのプレイ動画。次のパートに進みます。